ダイソンチャンネルで僕らは育った。ダイソンチャンネルの子供たちだ。はい、ダイソンチャンネル、ダイソンチャンネル始まるよ。パパパラパパパパラララ。はい、早速本題いきます。今日の企画は、闇金に借りか金を借りて直接事務所に乗り込もう。よっしゃー、乗り込んで、はい、お前ら何やってんだこんなやろっつって。そうですね、教育するってことですね。教育し、うん、ぶっちめるというね。はい、で早速ちょっと何社かリストアップしたんでかけてみます。これはまあとりあえずかけるよ。はい、埼玉市にある看板制作株式会社ラットクルーさん、イベントサイン、看板サイン、グラフィックデザイン、ホームページ、LP 制作、看板のことなら何でもご相談ください。キッズ用品アンクレ、育児のためのブランドです。お手頃価格で販売中なので、概要欄からチェックをよろしくお願いします。今ね、一社目に電話したんですけど、はい、出なくてすぐ今折り返し来たんで、じゃあ、ちょっとまたかけ直します。はい、もしもし。あ、もしもし。はい。あ、すみません、あの、お金借りたいんですけども。はい。お名前いいですか？あ、久保です。久保何さんでしょうか？広海です。久保、広海さんですね。はい。希望金額おいくらでしょうか？5万円なんですけども。はい。お年はいくつですか？41です。はい。生年月日昭和でお願いします。昭和57年。はい。11月10日です。何県にお住まいですか？埼玉県です。はい、ご自宅固定電話ありますか？あ、固定電話はないですね。はい、ご自宅何人でお住まいですか？2人です。はい、お家賃はおいくらでしょう？家賃というか、持ち家なんで。あー、ご両親なんですかね？まあそうですね、はい。はい、ここに一人です。あ、お二人で住まれてるんですね。はい。お一人は？母親です。はい。ではお勤めされてる会社名をね。あれ、もしもし。お勤めされてる会社名をお願いします。会社名っていうのは特に、なんていうんだろうな、自営で。何をされてるんですかね。アパレルとか自分で洋服ブランド売ったりとか。そういう感じでやってるんで、別に。なんか屋号とかないですか？あ、特にないんですよね。どういうふうに販売してるんですか、今。あ、SNS とかそういうインスタとかで、宣伝して販売してるって感じなんですけど。EC サイトで売ってるってことですね。そうですね、はい。大体、月においくらぐらい売れるんですか？売り上げってことですか？はい、30万から40万ぐらいですかね。手元に残るのはおいくらですか？ん、あ、いや、その売り上げ、その自分に入ってくるのが30万40万ぐらいですかね。売り上げはいくらになるんですか？売り上げ、まちまちなんで、なんとも。大体平均で、うん、売上自体のあれは100ぐらいですかね。100で、30ぐらいしか残んないですか？まあ30か 40万ぐらいですかね、はい。どんな洋服売ってるんですか？えらい聞くな。そこ必要ですか、どんな洋服って。いや、それはそうですよね、お金貸すんで。どんな洋服って どう答えればいいんですか？どう答えれば、そのまま聞いてること答えてもらったらいいんですよね。だから T シャツとかですよ。ていうか売り上げとかも把握してないような人にあんま貸したくないですけどね、こっちは。あの T シャツとかなんですけど、売ってるのは主に。いや、そんなこと聞いてるんじゃないですよ。なんでやってんねん、この野郎、おい。なんなんでやってんねん、これ、おい。バカ。なあ、バカじゃねえよ、てめえ、さらしてやっかんな、これ。よかった、お前みたいなのに貸すんで。なあ、わかったよ、さらしてやっかんな、おい。よかった、お前。なあ。バカだった。
ったよ、おい、YouTube 晒してるからね。よかった。よかったじゃねえや、てめえ。最初からバカと思ったもん、お前のこと。いや、俺も思ってたよ。バカだなって。バカが。バカがハマって、YouTube に。バカが。ねえ。お前がバカなんだよ。なあ。なあ。お前バカやね、マジで。で、お前どこのやつ？なんか黙ってんな。田舎もんか。バカ。田舎もんか、お前。お前、売り上げとかもわからんやつ。なあ。なあ。適当に言ってんだ、そんなもん。なあ。売り上げとかそんなもん適当に言ってんだよ。なあ、バカ野郎。カス。お前、よく伝えたら甘く見んやろ、ボケ。何？何甘く見る？何？何を甘く見る？なんつったの？お前の方が田舎もんやか、お前、埼玉の。ダサいだもん。いや、お前、どこなのじゃ。教えるか、お前みたいな。なんで教えられねえんだよ。ビビってんのか？なあ、怖いのか？おい。なあ。お前とか全然怖くねえわ。あ、そう。じゃあ会える？じゃあ会える？会えるのかな？じゃあお前どこで会えま？どこで会えま？何？来いお前今から。いや、行ってやる。じゃあどこなの？メモるわ、メモるわ。待って。東京のどこ？東京だ。お前東京じゃねえじゃないかも、喋り方が。八王子に行こうよ、今から。八王子？いいよ。じゃあ、八王子、住所教えて。いや、駅前に行こうよ、駅前に。いや、駅前じゃアバウトすぎるわ。ねえ。何？じゃあ、お前、忙しいけん、行けるぜ。なあ、逃げんなよ、お前、これ。逃げちゃって。ちょ、待って、追いつけるか。もう、いやいや、結局、八王子駅とか。ね。やっぱ、行ってもいねえんだから。いないっすね、ここです。やっぱりこれ出ないね。いやもうさ、鉛がさ、すごいじゃないですか。東京の人じゃないじゃん。もう出ないや。あっちビビっちゃいましたね、これね。完全に。いや、ずっとかけてみようか。着去されるまで。よ、行けるでしょ。はい。もう一回行きましょう。手呼吸を置いて。はい。はい、もう一度。いいっすね。え、あ、切られた。切られたもん。近所ねえや。一呼吸置いて。うん。はい。おお。お、今ちょっと。ね、一瞬出たね。はい、またかけますよ。はい。あ、番号晒しちゃうか。080。あ、見えますかね。見える。見えます、見えます。読める。全然080。うん。8499-2141 ですね、はい、皆さんこれ闇金なので気をつけてください。はい、ということでまたかけます。そうです、しつこいんでね俺、うん、もう、いやでも着去しないのがウケるな。ウケるね、着去すればいいのにね。そうじゃ早いですからね、そもそも切るんじゃ。はい、またかけます。おお、なるんだよ。でもなるの、おかしいなこれ。拒否すりゃいいじゃん。そうなんですよ。拒否の仕方わからないかもしれない。バカだから、田舎者だから。田舎者だ。なまってたよな。めっちゃなまってましたよ。ああ。おいおいおい。お前出るまで終わらねえぞ、これ。てめえ、この野郎。あっちから変なこと言ってきたんですから。なるんだよ。なるとこが可愛いのよ。いいっすね。なぜお前は拒否らない。で、あっちめっちゃビビってますよ、今。やばいやばい、本物だと思ってますよ。うん、お願い。なんだ。なるんだわ。とりあえずワンコールはなるんだ。ワンコールはなって。ちょっと面白いんだけど。しかも、八王子とか嘘ついたな。絶対嘘だよ。ああ。言っとくけど、お前な、出るまで終わらせねえかんな、これ。な、080-8499-2143。そうそう、これもうね、うん、これ絶対闇金確定なんで、これは、うん、確定です、はい、皆さんこれ確定ですよ。はい、すごいね、これは。すごいね、しよう。いいですね、うん、このしつこさ。いいでしょ。あ、そこがね、なんだよ、着去できないんですかね、うん、そもそも。もうお前さ、着去しろいいじゃん。うん、なあ、しつけえぞ俺。
まあもうやる気ないなこれ。てめえこの野郎。誰に口聞いてんだよこの野郎。これあれ入ればよかったんですよね。なんかあるじゃないですか。後からのやつ。ちょっと一回止めて。そうですね。はい皆さん、もうね、すんげーかけまくったんですけど、もう出ません。うん、で。最後着球してたよな。もうめっちゃ何回もかけてきますけど着球しました、うん、最終的に着球しました。はい。で本当だったら皆さんちょっとね、本来闇金借り借りて事務所に乗り込もうっていう企画だったんですよ。そうなんですよね。元々はもう事務所に乗り込んでっていうのを撮りたかったんですけど、ちょっと今ちょっとこいつでもう時間使っちゃったんで、一旦これはこれでとして。そうですね、うん、でね、まあ皆さん闇金で借りないこと、お金は。そうですね。どんなに困っても、うん、で貸そう貸す方で、そんなもんやめろよ、うん、って俺あったの人誰に口聞いてんだよ。めっちゃ喧嘩売ってましたね。マジでよ、目の前で植物だからな本当に。てかもう会ってたらもう植物確定。植物だよ。1分で植物にしてやる。頭蓋骨ボコ粉々にしとったんだみたいな。頭蓋骨。ああ、まあいいや、はい、とりあえず闇金とかそういうのも撲滅していくんで、はい、まあこれ教育だよな。これめちゃくちゃ教育、うんうん、今の番号も晒したし、皆さんこの番号には絶対かけちゃダメだし、はい、お金も借りちゃダメです。もう借りたら多分それが最後になっちゃうんで。そうだね、はい、うん、ってことで、タイソンチャンネルの子供、あ、なんかある？大丈夫？あー、最後にですか？うん、まあそうですね、やっぱりお金なくて困って消費者金融とか、うん、多分かなんか借りれなくて闇金とかに手出しちゃうと思うんですけど、うん、まあそこだけは本当に借りたら終わりなんで、うん、ちゃんとしたところで借りるのはもちろん別に悪いことではないんで。そうですね、はい、闇金とかそういう云々は本当にやめてください。はい、うん、で今後もこういうのは徹底的にやっていくんで、はい、うん、全国の闇金を撲滅したら表彰もんでしょ。いや、警察庁から来ますよ。国民栄誉賞もらえる。いや、もらいましょう。狙っていきます。よし、ということで、はい、ライズチャンネルの子供たち、さよなら、さよなら。優しい餃子グルメステーション西尾店さん、餃子の他にもカレーやお弁当などメニューが豊富なので、ぜひ皆さんご利用ください。ホワイトニングショップ恵比寿店さん、一度でものすごい効果を実感できますので、概要欄からチェックして皆さん体験してみてください。よろしくお願いします。光る花宝優さん、ガクトさんや井上直也さん、アスカケラーさんなど芸能人も多数愛用しています。プレゼントにも最適なので、ぜひ皆さんご利用ください。